どうもサバイバーの皆さん、今回はラグナロク右下の洞窟、試練の洞窟、ライフスラビリンス、超特殊な洞窟を探索していくわ。調べた感じ色々とヤバそうなんだよな。事前情報だけでもう行きたくない。それで入り口がこの辺りなんだけど、その目の前の岩が壊せて、そこから入ることができるにょんね。今回は俺が入り口発見。それじゃあ早速入ってみる。マジで入り口狭すぎる。それで中に来たが、もうすでに雰囲気が特殊だな。マジで完全に迷宮な感じらしい。いろんな謎解きをしながら行くんだけど、ウィキガン見しながら攻略するわ。じゃないとあまりにもだるい。まず最初、トゲの罠があって、中にはボタンが何個もある。アルファベットが上に書いてあるボタンだな。ここを特定の順番で押す必要がある。だけどその答えが世界中に散らばってる。自力で見つけようものならガチで地獄だろうな。正解が GRA-TA なんだけど、R と A がとほじゃ届かない位置。せめてフックショットとか必須だな。マジで死のまくろくついてよかったわ。マップ行く順番次第ではここで詰まったかもな。ワンチャンマジでありえたからね。とりあえず手分けして、道が開いたけど、ここを降りたら後戻りできない。死ぬか攻略するまで無理だな。まあ行くしかない。多分正解は別世界からアーティファクト持ってくる。それ言い出したら全部そうだけどな。ザ迷宮っぽい場所来た。というかコナンの扉のとこ。このまま CM 入りそうだな。それで奥のこの部屋なんだけど、ここがかなりヤバいらしい。この部屋の奥のでかい人の像、あそこから火が吹かれるっぽい。マジでとんでも殺意の迷宮だな。その炎を受けないためにはしゃがみの高さで移動しないとダメ。なんだけどそこら辺に瓦礫あるじゃん。あの上乗っても火を吹かれる。高さが一定以上になったら NG らしい。ここが分岐なんだけど、とりあえず最初は右ルートから瓦礫を踏まないようにしつつ、この目の前の段差もアウト。燃やそうとする悪意がえぐいな。うおーやばい、段差に詰まった。モノポテー。その炎のダメージ、ウィキによると最大 HP172%って。なんかわかんないけど耐えたわ。そのダメージ、防具で軽減できるにょん。炎上ダメを防具で軽減。そして次が、アスレイリア。そこが全く見えないんだけど、落ちたらワンパンで死ぬパターンか。マジで死のまくろくついてよかった。前回からだいぶ助けられてるな。ここもフックショットでいけるのかな。何にせよ正直真面目にアスレするだけ無駄感。落ちて死んだ場合な。なら俺は、相手普通にアスレしていくわ。モノポテの方が投稿者っぽいことしてる。動画映えより命。ってモノポテー。やって行きすぎた。あれ待って、ここ普通に足があるわ。あ、奈落ではない感じなのね。身構えて損した感じ。死ななくてよかっただろ。ガチで暗すぎて、完全に奈落にしか見えない。落ちたら絶対死ぬと思ってたぜ。ちょっと光源投げて確認してみようか。ミョルニルを光源代わりに使うな。投擲可能で戻ってくる光源。光源にしては入手難易度高すぎだろ。ってことで私は普通に飛んでゴールに、モノポテにも死のま渡してゴール。マジで落ちたら死ぬと思ってた。実際アークそういう要素あるからな。落ちたら即死みたいなやつ。さっきの炎だって耐えたの奇跡説あるし、なぜかアスレだけ優しかった。それでこの奥の部屋、何もなく見えるけど、中央に降りたら罠起動する。敵が出たり矢が飛んできたりするらしい。まあここもフックなりで飛ばせばいいかな。次が、クレートがある部屋。赤クレートだし、中身気になる。どう考えても罠だろ、こんなん。うおお、矢が飛んできた。さっきまでのこの洞窟の記憶全部忘れた。矢の罠受けたのはいいんだけど、なんか見えない壁に阻まれ始めた。この洞窟の矢の罠は判定が干渉して動けなくなるにょん。スタジオワイルドカードを。なんだかんだ久々に聞いたな。ガチで全然動けないんだけど、時間が経ったら判定が消えて、また動けるようになるはずにょん。画面のブレ具合が尋常じゃない。やっと矢が消えて、治った。そしたらクレートから見て左の壁。今押したボタンの右側が正解。グレネード降ってくる音したよな。左側を押すとこうなる。それで次のここ。なんだけど、とんでもないエグ迷路になってる。普通にザ迷路って感じのエリア。ボタンを押してドアを開ける。それで進んでいくんだけど、動画になるような場所じゃないわ。純度 100% の迷路なんだぜ。ウィキのマップガン見した上で、一回道間違えたけどなんとかゴール。マジでエグ迷路だったんだぜ。そしたらここを降りて、これでとりあえず最初のアーティファクト。なんだけどこの洞窟には、アーティファクトが4つある。そのうち1つは別ルートにある。そして確実な悪意のある穴。さすがに今度こそ落ちたら死ぬ。というか調べて今知ったけど、この洞窟グラップリングフックが使えないらしい。マジで死のまくろくついてよかった。まあだとして、最初のボタンどう押すんだ問題。クライムピッケルってのでいけるらしいにょん。そしたらま
また奥に進む。アーティファクト拾ったが全然まだ半分ぐらいだな。マジでめっちゃ長いし罠多い。それでここなんだけど、人間か生物の生贄が必須。仮に生物忘れてた場合は、ソロだったらその時点で詰みそう。この正面の穴に人か生物を落とす。今回はあらかじめ堂々を用意した。完全な生贄用堂々。そしたらこの堂々をここも、おい欠陥だろ、上まで燃やすな。マジで欠陥すぎる。この炎も防具で軽減できてる。それでも HP 半分まで減ったわ。原始的防具だと死ぬかもな。それでその開いたのが暗闇の試練。その名の通り、完全な真っ暗闇を進む。マジで何も見えねえな。ガンマ上げてても、めっちゃ暗い。松明とかの光源必須だったか。光源なら私の手元にある。ミョルニルの無駄遣いやめろ。一瞬だけどめっちゃ明るかった。これ使いながら、探索すれば問題ないかも。暗闇の試練の必須アイテムはミョルニルです。入手難易度がバカすぎる。まあ実際は松明とか、絶対にそういうの用意した方がいい。何かしらの光源は必須だな。私たちはミョルニルで代用ということで。これがミョルニル無双編ってことで最奥まで来たんだけど、暗いし狂犬病出しで地獄。暗闇の中でオニコニクソテリスに襲われた。ボタンはとりあえず発見。これを押したらやっと最後のエリア。でもアーティファクト全部取るために2周目するんだよな。マジでよっぽどな理由がない限り、絶対別マップから持ってきた方がいい。あんまりにも地獄すぎる。それで最後のここがボス戦的なエリア。ここのメガロケロスを倒したら敵が出てきて、それを倒すとアーティファクトが取れる。そしたらそろそろ、溜まった鬱憤を全部晴らさせてもらおうか。低音ポッドでギガノと召喚。ただラグナロク実装当時ってさ、低音ポッドまだない頃だよね。もしその時に来てたら、生贄も最終戦闘も地獄だった。低音ポッドの追加がエクステンクション。これ追加前のアークは考えられないな。これなきゃマジできついからね。メガロケロス倒したら、半透明な熊と狼が来る。肉体が滅んで魂だけになったか。神様になった敵が攻めてくる。出てくるたびにレベルが上がって、最終的に250レベルで出てくるか。多分ここ生身での戦闘想定だよな。ギガノトで来る想定はされてないだろうね。低音ポッドとシノマクロプス、この二つがあれば結構楽。後々追加された要素で昔の高難易度が簡単になる。長期間続いてるソシャゲみたいな。そしてここにはアーティファクトが二つ。じゃあ大物、これでラスト一個。分岐の別のルートの探索だな。もう一回入り直しなのもまた面倒い。それと入り直す前に生贄生物ちゃんとテイムしないと。そして今戦闘した場所の端にある、この柵的な場所を降りれば出口らしいな。それはそうなんだけど、またしても超暗闇ゾーン。一応敵が出たりはしないらしいが、暗いってだけで十分嫌ではある。動画的にも見づらいなんてレベルじゃないからな。ってことで、やっと外に戻ってきた。そしたらまた試練の洞窟戻って、分岐の別ルートでアーティファクト回収だな。そしたらまた火を吹く像に戻って、さっきとはまた別のボタンを押す。ちなみに SV の押しはボタン。今さら SV エンディング言ったってま？それでこの辺のボタンは義物で、あたりのボタンが像の前にあるらしい。というかこのエリア、伏せても燃やされたわ。ほふくなら安心なわけじゃないんだな。それでこの火を吹く像、あたり判定ないから貫通できる。おかげで楽にボタン押せたな。それで次が水中、敵はいないんだけど、酸素が結構ギリギリ。まあ普通にスキューバ持ってこいって話。移動速度でなんとかゴリ押したわ。それで水を上がった先が、二つボタンがあって、片方が正解の部屋、勘違いして間違いの方連打してた。扉から見て正面が正解らしい。罠起動しすぎて焼き北のボアできた。ゲテモノ料理作るな。矢が飛んできたり敵が出てきたり、全然開かなくておかしいと思ったわ。モノポテが正解をして、ドア開いたな。それでまた次のエリアも入り組み気味。まずは奥に行ってぐるっと回るんだけど、ここのエリアは道の真ん中歩いたら罠起動するらしい。リアル一級さんだな。完全に逆だけどね。この真ん中は渡るべからず。それでここを道なりにぐるっと行って、突き当たりのここのボタンを押す。もうすでにエグい罠の音するけど、シャキンシャキン聞こえるよね。その罠の部屋がこちらになります。簡易ひき肉作成部屋。死肉です。彼はここで生まれた可能性が。それで突き当たりのボタン、左が張り止めて、右が先に進むボタン。なんかこの場所、針が痛いというより音がうるさいな。針の出る音がめっちゃうるさい。これで針が止まるボタンらしいんだけど、針止まる様子がないんだけど、針止めるボタン壊れたか？もしくは私が飛んで回避したせいで、ボタンが拗ねて止めてくれない説。お前どうせ飛べるんだろ。みたいな。OK、こっち側のドア開いたわ。マジでさっきの迷路もそうなんだけど、こういうギミック動画にしづらい。どこがどうなってるかわかりづらいしな。というか今回の動画さ、本当にアークの動画？マジで特殊な迷宮すぎるな。そしたら左のボタンを押してまた奥にヤバいグレ出てきたんだけど、余計ダッシュする理由ができたな。それでとりあえずこのボタン全部押して、ダッシュで戻る。
そうすると、またさっきまで壁だった場所が空いてるから、ここら辺のボタンを押してダッシュ。ボタン押して走ればなんとかなる。大事なのは移動速度 250% にすること。絶対にそこまでは必要ない。それでこれで戻れば道中の、塞がってた部分が空いてるらしい。だからまたそこまでダッシュでも戻る。初見攻略はマジで無理だろ。間違いなく行き必須洞窟ね。それでこの開いた場所なんだけど、天井の筒から矢が降ってくる。マジであらゆる殺意が詰まってるな。なんなら気絶したまるし麻酔矢だわ。マジで悪意がえぐい。それでもうダッシュで無視しちゃったけど、ここのボタン押してから奥行かないとらしい。ここがドア開ける用のボタンらしいな。そしたら矢を受ける前にダッシュ。ライデータが出した矢が当たり染まって目の前にぶれねえぞ。全被害者ポテに行ってる。そして今の通路を抜けた先に敵、それを倒したらまたアスレだけど、シノマクロプスどころかチェックソードで無視できる。モノポテにシノマ渡してこっちはこれで進むか。やっぱこういう系のアイテム必須だね。真面目に探索してられない？アスレ抜けて天帝のアーティファクト。これであとは帰るだけなんだが、その帰るのが大変なんだよね。途中離脱とかできないからな。今度はフン転がしを捕まえてきた。フン転がしの名前は生贄。そしたらシノマで飛んで、シノマクロプス今モノポテ持ってるぞ。わあ、私が生贄になる。やばい、めっちゃ熱いしめっちゃ痛い。防具頭以外壊れて死ぬと思った。なんとか生き残れた上で人間生贄ルート開いたな。全ルート紹介できるようになったから、怪我の功名なのかな？まあよく言えばそういう解釈もできる。それで次のエリアが、早い話謎解きバトルトレ。どんどん壁が迫ってくるエリア。壁に挟まったら HP の 125% ダメージ。これまた防具で軽減可能。全部軽減不可だったらもっとエグかったかもな。あとこの壁、陶器ズレがあって、例えば先に私が進んだとして、壁が完全に閉まりきったとする。その時モノポテは空いてるように見える。見えない壁に阻まれる感覚だな。そしたら戦闘は無視して、帰る。これでやっと試練の洞窟終わった。洞窟一つで12分尺になるとはな。他にも何箇所か洞窟はあるけど、他はそんな特徴ない場所かな。今回の洞窟が特徴ありすぎた。全部探索するのに1時間かかったわ。まああとは貢ぎ物集めたりして、次回ラグナロクボス戦かな。編集してても疲れる洞窟だった。それではご視聴ありがとうございました。